はい、どうもこんにちは。ドライブレコーダー、これ僕の車ですけど、早速これつけていきたいと思います。まず最初にね、このリアカメラの配線からいきたいと思います。これが多分ね一番大変だと思うんで。リアカメラこんな感じですね。どこから配線通すかなんですけど、一応ねフロント側からずっと天井の横側伝ってずっと持ってきて、この中からね、ここですね、ここを通して、こっからこっちに出そうかなと思います。カメラ自体はここにこってつけようかなと思います。こんな感じで、でとりあえずまあ予定はここを通して、こっからこっちに通して、こっから車内に引き込むみたいな、ここのね、この中通したいんですけど、このゴムブーツが思った以上に細いんで、この線がね、この線が通るかどうかっていうのがちょっと微妙なんですけど、なんとかこれ通したいと思います。それでこれ用意しました。これね、エーモンのこういった動画が必ず出てくるね、配線通すための道具です。これ突っ込んでね、ここに配線くくりつけて、向こうからこう引っ張ってね、配線通すっていうね、お決まりの道具ですね。これ使って早速ね、ちょっとここ通していきたいと思います。まずはここね、ブーツ取りますね。はい、内装剥がしね、これでちょっとこの辺取っていきたいと思います。通せるかな、これ。こっちがフロント側でね、こっちがリアカメラにつく側なんですけど、こっちちょっと L 字になってて、このね、室内通してくるの厳しいと思うので、先にね、こっちリアカメラにつく方の配線を、あっち側のね、前側の方からここまで先に通してきた方がいいかなと思います。なのでちょっと横からね、先にまずここ通しちゃいますね。ここまでね、中からこのゴムブーツのとこに通してくるっていうね、こっからね、そんな格好でいきたいと思います。はい、今ねようやくこれ配線こっから入って、ここまで出すことできました。入るかな、これ厳しいな。もう取った。はあ、取った。なんとか、山場越えましたね。ここさえ通ってしまえばもうね、あとはもう大丈夫だと思います。はい、今ね、ここまで配線来てるんで、あとはこの中通しながら、このフロントまでね、線持ってきたいと思います。はい、今ね、助手席の足元までようやくこれ電源ケーブル持ってきました。オーディオ裏のアクセサリーケーブルから配線ね、出そうと思ってるんで、こんなのを買いました。ケーブルから分岐させてシガライターのソケットを1個作れるっていうね、配線パーツになります。はい、こんな感じのやつです。これ抜け止めになってる、このネジが抜け止めになってるんで、これいいかもしれないね。はい、じゃあね、ここのオーディオ周り剥がしていきたいと思います。でね、オーディオ周り大体ね、このパネル、この周りのパネルは大体なんか爪ではまってるだけなんで、大体引っ張ればポコって外れるんで、一回取ってきますね。
こんな感じですか。よいしょ、取れた。おお。アクセサリー電源だ、これだね。ちょうどオーディオ裏にね、これアクセサリー電源ってね、ちゃんと表示してある電源あったんで、ギボシでつながってるんで、これ外してこれを中に割り込むような形で入れたいと思います。でこれはアースなので、どっか適当なとこにアースして配線したいと思います。じゃあね、とりあえずこのアクセサリー電源外して、よし、でこれを反対側のアクセサリー電源に差し込むと。よし、入った。今ね、ケーブルなんとかここの間にアクセサリー電源の中にかまして、でそのまま配線を全部奥のオーディオ奥の下から助手席の足元に落としました。なのでこれはここで配線終了ですね。これで電源取ることができると思います。これそのまま戻します。はい、OK。はい、これね、つなぎます。これキャップ外して、ここに突っ込んで、こう入れてね。で、ネジ締めると。抜け防止ですね。これでもうがっちり抜けない感じ。これをね、あとはうまいこと助手席の下の、こっち側のね、グローブボックスの下ぐらいに隠して、このアースをどっか下の方の、助手席の下の方のね、アース集中してるとこあるんで、そこに一緒にこれかまして、これで電源の配線は OK ですね。電源の配線とリアカメラの配線終わったんで、一回起動を確認してみたいと思います。じゃあエンジンかけます。あ、着いたね。はい、着きました。こっちがリアカメラで、こっち側がフロントカメラみたいですね。あ、かなり綺麗に映ってる。あ、すごいね、もうすでに録画始まってますね。あ、すごい綺麗。あ、横スワイプでカメラの切り替え。あ、右スワイプでデータのなんか確認できるみたいですね。データの削除もできるみたい、ここでね。これが両方フロントカメラとリアカメラ入ってて、一回スワイプするとこれフロントカメラだけになって、もう一回スワイプすると今度リアカメラ。今リアカメラね、ちょっと後ろにぶら下がってるだけなんで変なとこ映ってますけど、一応ちゃんとねデータ取れてるみたいですね。めちゃくちゃ綺麗だね。いや、想像以上に綺麗です。これはすごいな。とりあえず配線は大丈夫そうなので、リアのバックカメラですね。バック入れた時に出る信号ね。あの配線ちょっとつないでみようかなと思います。リアのランプのとこばらしたんですけど、これバックランプなので、このバックランプのね、この赤い線ね、ここ。ここにバックランプ信号を挟みたいと思います。ここにそのまま分岐するね、パーツつけても全然いいと思うんですけど、今ちょっとないので、ギボシの分岐するやつ、これで、これを間にかまして、ここで2本突っ込むような形にしたいと思います。とりあえずね、この配線じゃあ切っちゃいましょうか、これね。はい。今配線切りました。はい、ギボシのオス、一応ねこんな感じでギボシ今つなぎました。ここにねバックの信号をつなぎたいと思います。でね、バックの信号線がちょっと足りないので、ケーブル延長しますね。はい、線ね今ここに割り込ましました。これで問題なくいけると思います。これ赤い線がリアにつなぐ配線なんですけど、これをギボシでつないで
バックランプのところに持ってきました。これで配線的には OK だと思います。あとはね、この配線をこの中にうまいこと隠して完成ですね。できました。はい、今ねようやく全ての配線が終わって、ドライブレコーダー取り付け終わりました。あと GPS つなげば OK なんですけど、まあ、GPS もうね正直いらないと思うので、僕はね GPS つけないでいこうと思います。もうそのまま配線ねカメラだけつけば僕は全然それでいいので、まあ、GPS はね単純にGPS ユニットねフロントガラスの貼り付けて、あとは本体につなぐだけなので、つなごうと思えばね全然難しくないのでいつでもできるので、とりあえず今はね GPS 僕はいらないかなと思うので、フロント周りちょっとごたごたするの嫌なので、とりあえずこれで取り付け完了ということで終わりたいと思います。だいたい今、取り付けするのに、まあ、撮影しながら今やったんで、だいたいね2時間ぐらい今かかりましたね。もうリアのカメラ、リアのカメラまだつけてなかった。リアのカメラちょっとね固定したいと思います。リアのカメラですけど、このね付属の両面テープでつけてもいいんですけど、後からもし万が一カメラ取り替えたとしてまた別なカメラつけれるようにこういうものでつけたいと思います。これマジックテープ、両面テープでここに貼り付けて、カメラ側にもねマジックテープつけてここにペタって貼り付けるような格好で、これでやってみたいと思います。結構これ強力にくっつくと思うので、これでねやってみます。はい、これねパーツクリーナー、つける場所きれいにして、カメラの大きさに合うよ、だいたいこんなもんかな。はい、これ貼り付けます。この辺かな。はい、よし、これでおお強力。一応こんな感じでマジックテープでねこれつけたので、一応ちょっとね剥がすこともできると、これでちょっととりあえずやってみたいと思います。カメラの向きがもっと下かな、ちょっと向きわかんないな。とりあえずこれでやってみたいと思います。でここね、ここちょっと開けっぱなしになっちゃうんで、本当はねこういう風に入ってたんですけど、とりあえずはビニールテープしとこうか。とりあえず水入るとやばいんで応急処置。とりあえずねちょっとめんどくさいんでビニールテープで塞ぎました。ちゃんとやりたければね、これちゃんとやりたい人はここね切るなり穴開けるなりして、通せばいいと思うけど、まあ僕はめんどくさいんでね、ちょっとこれこのままやりました。はい、これでね完成しました。はい、というわけでミラータイプのドラレコね、これ完成しました。まあちょっと配線ね今ちょっと処理汚いですけど、とりあえずはねこれでいいんじゃないかなと思います。じゃあちょっとねエンジンかけてみますね、どんな感じになるのか。はい、あ、いいね、無事にね映ってますね。今日ねちょっと大変でしたけど、どうにかね無事につけることができました。今日はねとりあえず取り付けということで、続きの動画でねこれの使用した感じどんな感じなのかっていう使用感とか、実際にね使用しているところなんかも撮れたらいいかなと思います。あとはね実際に撮った映像とかっていうのもね、どんな感じの映像が撮れるのかっていうのも含めてねちょっと次回の動画でやってみたいと思います。はい、ということでこの動画がね
いいなと思ったらぜひグッドボタンをお願いします。あとね、チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまたお願いします。